左から中心に押すとこんな感じ、右から中心に押すとこんな感じ。これわかります？違い、なんか出てる、なんか当たるでしょ。これ骨ね、左に出てるんですよ。骨ですか。でここにはあるんですけど、まあ下の方は全然ないんで、出っ張ってない、まあここだけですね。これちょっと調整しますね。ちょっと矯正しますね。